輝ける神を殺す死神になろう。見事なるかな解放者。時の試しを超えたそなた、あらぶる神が迎え入れる。攻め方を変えてくる。カオスに沈め。何もかも蹴りをつける。奪い取ってやる。解き放とう。カオスを言葉にしよう。神に歯向かい逆らうならば、滅びの光に焼かれて果てよ。じゃ人間に敗れさせ過ちを思い知れ。そなたの死にゆく時を刻む。